さんこんにちは。はい、困った時の110番の時間でございます。はい、はい、今週どんな困ったことがあるでしょうかね。うん、まあコロナ問題とかね、いろいろあってオリンピック批判とかいろいろあるけど、うん、まあ比較的にメダルが取れたからね、機嫌悪くない一日だなと思ったんですけど、1日とか1週間とかね、うん、あどこなかった変な変なこと、うん、まあ伊藤マンと飲み過ぎちょっと体調に来たから、あれも困ったね俺は相変わらず変なやつがさ、変なの送ってくるやつあるけど、うん、まあだけどまあね、悪くはないよな、ほんまね、うん、まあコロナ問題とかさ、うん、それでイラつくこともないし、うん、ちょっとぐらいあったのかな、うん、まあいやいや、うん、まあ静岡でも マンボウがあったらちょっと困るかな。これは嫌だね、これ一番困ってるかな、ね、うん、マンボウってのは、うん、別によマンボウじゃなくて、うん、まん延防止法、そうそうそう、よく意味わかんないんだけど、うん、ああ死といえばそうね、野球の選手が一人死んだことかな。ああ、うん、はいはいはい、ね、本当ね、まあそんなことも踏まえてね、うん、行ってみたいと思います。それではいきます。困った時の110番。さあ、ね、中日ドラゴンズの野球選手が一人死んじゃいました、うん、そうです ね、で死んだら、その死んだ原因があった練習で熱中症、意味わかんない、うん、まあ、ワクチンを打って、うん、その後普通に練習してたら死んじゃったっていうね、うん、呼吸困難になって、これどうなのって、要するにこれに対しての報道もね、うん、何もそのワクチンで、未だに増やし受けてもさ、うん、ワクチンは必ず打ってくださいって言ったら、ね、来るんだよね、いつもね、うん、そう、なんか打つ順番が来たら必ず打つように、うん、だああいうの見てイラっとくるな、 そう、ね、それは困ったことかなって、うん、まあだから今人たちの間では、うん、俺は打つ打たない半分に分かれちゃってて、うん、でもいいじゃんね、どっちだってね、もっと死んだら勝手に死にゃいいんだし、うん、だ俺は打たないから、うん、打たないから大丈夫と、うん、ね、コロナにかかったらどうすんのって言った人たちがさ、うん、ね、ワクチン打って死んだらどうすんのに変わっちゃってるって、そうそうそうっていうかさ、もうやっぱりマスクしろとかさ、ワクチン打つべきって言ってる人たちの方がかかってないって思うんだ今、そうそう、だからワクチン打って陽性率が異常に増えたってことも出てるでしょ、出てるでしょ、だからああいうことを考えた時にさ、今さらまだ言ってんのって感じが強いんだよね。あんなんグラフを見たらさ、うん、増えてるのがもう並んでるの一発で分かんないのにさ、ワクチン打った 97% が陽性な、うん、陽性者の 97% がワクチン打ったりとか、うん、ありえないね、ね、うん、昨日なんかも僕がちょっと書いたかな、うん、やっぱりそのワクチン推奨派なんかは増えてるけれども、なんか死者は減ってないからワクチンのおかげだとか言い出してんだけど、そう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 、僕これデルタ株は増えたからじゃねえのと思ってんだ、うん、結局どっちにしろね、うん、あの人数はねデタラメだからいろんな意味で、うん、まともに考えてもしょうがないなって思うのね、うん、答えはね、うん、はい、まあそれとね、あと相変わらずオリンピックに対して、うん、オリンピックのせいでさ、要するにコロナ蔓延したとかいうやつがいるじゃん、いるね、あ何なのあれ、うん、俺は、うん、なんで広がったのって言いたよね、だってオリンピックのさ、選手がで患者が出てないじゃん、そうそうそう、まずね、死人も出てない、患者も出てない、全部陽性だからね、ただの、うん、陽性はしょうがない ね、うん、それは出るよ、だからもういまだにね、風邪だって分かってんのに、うん、今さそんなこと騒いでんのってのは最大の ね、 そうそうそう、あね、パブリックビューイングもできなくなってさ、うん、外でも酒が飲めない状態でさ、ね、なんでかかんないって言ったよね、だからもう本当そういう話が未だについてるのとかね、うん、だからオリンピック自体を、まあ、未だにさオリンピックが良くないとか言ってるグループがいるでしょ、はいはいはい、ね、あれどうなんだよって、金メダルを取って、うん、ね、日本人ありがとうね、良かったねって言ってるところで相変わらず水を探す、うん、探すやつね、うん、とかね、玉川とかさ、はいはい、風評被害はあるもんだと、玉川、うん、僕なんかが一番いい例だと、お前は風評被害じゃねえだろお前は周りの人たちに被害を与えてる加害者なんだってことか、加害者、うん、ね、そんな感じです。あとはね、悪いなっちゃって、オリンピックね、はい、金メダル本当またすごいね、最後まですごいね、そう、中国がねずっと転倒だったんだけど、最後アメリカに刺されて負けました、はい、これは良かった、うん、で負けてね、アメリカのことを汚いとか卑怯だとか言ってる中国、うん、ね、いい加減にしろ、うん、韓国なんかこれだけ取ってさ、悔し涙で帰ってったんだよ、韓国は、うん、まだ潔いだろみたいな、いやそうかい、全然潔くないんだよ、うん、まあだけどね、日本はね頑張ったよ、うん、俺ね一つね、これ困った時じゃなくて言いたいんだけど、はい、競輪のなんとかって女子選手が、うんうんうん、アメリカ人もそうなんだけど、うん、最後の、うん、レースで、ね、転んだんだよ、うん、転んだとこから戻ってきて、うん、金銀だよ、うん、アメリカ金、うん、日本銀、うん、偉いね、すごいね、ノックアウトからみたいなもんだからさ、うん、やっぱりそういう意味で日本人根性があることが嬉しいな、うん、日本人が根性あることが嫌な隣国が多いから、そうね、そう、大体さ、国の時に隣国って言わなきゃいけないとかさ、うん、中国のことをさ、中国の武漢ウイルスとか言っちゃいけないとか、うん、あれもいい加減にしてほしいね、本当にね、うん、ね、インドの時はなんかインド株って普通に言ってるくせにさ、そうそうそう、
だからまあその報道にせよ何にせよそれとかひどいから、そうね、がっかりしたよ、うん、だから冬季の北京五輪、うん、どの面下げて報道するんだろうと思うよね、うん、今度これから、うん、まあやるだろうけどね、それはそうでしょうね、うん、やるだけじゃなくて日本も行くだろうし、うん、それはそうだろうね、アメリカも行くだろうね。すごいのはさ、やっぱりスケボーで、うん、あの出た人がさ、スノボも出るって言うんだよ。あれちょっとさ、あれすごすぎる、すごいよね。冬も夏も行って両方メダル取るとか言って、ね、それはもう応援したくなっちゃいますよ、うん、まあだからね、日本人のね活躍もね本当に、ね、今回も良かった、うん、まだパラリンピック残ってるけど、そうね、面白かったからね、とにかくね、うん、まだまだ応援したい、はい、閉会式は今日だから、そうね、それも楽しみかな、うんうん、まあどんな、ね、うん、演出があるのか楽しみですよ。あとすごかったのは、文化がすごいなと思ったのは、うん、入場行進だけど、入場のねパフォーマンスの時に、はいはい、うん、セーラームーンと、うん、ジョジョと、はい、あと何、悟空、はいはいはい、ドラゴンボール、あれは笑ったね、うん、それもさ、セーラームーンは、ね、衣装と音楽でよくわかるんだ、うん、やっぱすごいな、セーラームーンはと、うん、で悟空もみんながカメハメやったでしょ、うんうん、ジョジョ立ちってなんだよ、まあそれだけね、だから日本のアニメが世界的だってことはね、そうね、素晴らしいよね、うん、ジョジョ立ちです、はい、ね、ジョジョ園が食べたいから、はい、今水球やってます、これは日本はね、はい、もう全然ダメなんだけどね、みんなねギリシャも頑張ってるよ、だからもう本当ね、オリンピックで癒されて、うん、だけどオリンピックのね、そんな報道とかあるのでね、嫌な気持ちになったり、本当にね、もっと日本の報道とかそういうことはね、うん、考えてほしいね、そうね、世界の国を叩いて日本を叩いてくれ、うん、叩いてよ、叩いてね、うん、そう、まあ、別に中国を叩かなくていいんだよ、うん、本当に日本を叩えればいいよ、そうそうそう、うん、韓国は叩いてもいいよ別に、まあ、なんであろうとさ、うん、このマスコミとかさ、それあれいらだつね、もうなんだろう、腹立つよね、またそれに流されてる国民もバカだなと思って見てるけど、もう一つ全然あのうちわのことを言うと、うん、石塚さんの奇怪な行動に困ったびっくりだね、あれは人のホテルに入ってきてさ、部屋に入ってきてね、うん、突然荷物をバンバンと置いたり引っ張ったりして、うんうん、それで外に出しておいた、うん、あのタオルとかああいうの、はい、中に入れて人が寝てるベッドにボンボンの置くんじゃない、明らかに困った、ちょっと困るね、それは伊藤マンはついにね、厳しいにしたみたいだけど、一応ね、いや伊藤マンの酒も困るよね、だから大変だった、だから昼から飲んで付き合えないでしょ、まあ、楽しかったけど前日さ、だってさ石塚君とさ朝は飲んでんだよ、うん、ね、朝の4時半まで飲んで、うん、帰ってきてお昼になったら飯食いに行こうって自分の家呼んで、うん、そこから安藤君捕まえて飲み放題、ね、そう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 、で夜まで、はい、俺行かなかった、さすがに、うん、俺はもうこれ絶対このパターンは体悪くて殺されちゃうから、うん、ね、殺されるのは安藤君だけいや楽しくてね、いい人なんだけど、うん、あの飲み方は困ったよなと思うな、だからお茶会ができないからさ、はいはいはい、コーヒーとショートケーキってことは全くできないでしょ、うん、ウーロンハイかウイスキーの人だからね、うん、困っちゃう、僕はね、その時ね困ったのにいいことなんだけど、1年かかって、うん、歩いて、うん、自分でセブンイレブン行って、うん、それで居酒屋で飲めた、それはすごい、これすごいよ、うん、ほんと、だからね、歩けるってこと自体がすごいんだよ、うん、疲れたよその代わり、それはね、ものすごい疲れたよ、うん、だから安藤君もっと疲れるんだろうなと思って、うん、いや、うん、今あの杖がねまだ僕の家にあるから、うん、それちょっと復活させてもう少しね歩くことやってもいいのかちょっと思ってきた、あ、そうだね、うんうん、本当にね今はねあの歩けるようになってきたと、うん、お風呂もね朝一人で行ける、本当にね危険で一人で行けなかったんだもんね、ついこの間まで、そうそうそう、だから転んじゃったりひっくり返っちゃったりとかさ、うん、途中から動けなくなっちゃうから安藤君来るの待って、うん、お風呂行ったりしてたんだよ、うん、だからこれは困ったことなんだけど今は良くなってることが最高だ ね、うん、すごい進歩だと思います、まだ完璧じゃないよっていうかね、転んだ時が怖いから変なことできないっていうのね、うん、まあね、まあ何をね、いろんな人が言うか分かんないけど、うん、今僕としてはやったよなんだよ ね、筋肉ないんじゃないからね、うん、だからこれがつくようになれば完璧だろうと、ね、でもね、こっち来てからすごい歩くようになったから、うん、やっぱり運動にはなるよね、そうなる、うん、息ゼルやってるよ、うん、はい、まあね、オリンピックはこれでもうすぐ終わります、はい、僕らはこの後はお食事行って、うん、それから安藤君は、うん、あのお風呂入ったりなんかして、ね、うんうん、編集もしなきゃいけないしね、そうね、はい、まあ頑張ってね、残念ながら水球を応援しちゃっても分かんないんでね、ルールも分かんないし、僕もあんまり分かんない、水中なんかね、なんだろうね、サッカーで蹴らねえから手でやると、うん、てなわけで終わります、はい、じゃあね皆さんね、また来週、また来週。